はい、こんばんは。アキラのゲームへようこそ。ラスクラ実況です。はい、というわけでですね、いつものように新ユニットが追加された翌日はですね、ゲーム画面の出てこない、解説動画となっております。最後までお付き合いください。では参りましょう。もっと強くしてくれてもいいんですよ。はい、それではですね、昨日ゲットすることができました、レムについて、もう既にですね、昨日使用感速報と、で今日昼間に更新しました一晩使ってみて分かったことなどを踏まえましてですね、まあ、まだあの動画ね見てない方はですね、この動画の後でも結構なんで見てもらったら、まあ、あれで一応分かったことを踏まえてですけども、レムの戦力評価とおすすめスキルセットの解説をしていきます。いつもより3項目に従ってやっていきます。1、ステータスランキングの偏差値。2つ目が自前習得スキル値で、3つ目がおすすめスキルセットで、こちらなんですけども、習得難度低めというのが、今回ですね、リゼロコラボから始められた方、それほどアークの種類が揃ってない可能性がありますんで、何よりもですが、今のガチャで出てこない、アークあります。限定門のアークが例えばウルトラレアであったりとか、季節限定のアークとか、そういったものがありますんで、その辺はですね外して、おすすめスキルセットを作っておりますので、まあ、クロートというかね、ベテランさんからするとちょっとね物足りないところもあると思うで、その辺は最後にその他で補足していきます。ではいきます。1つ目、ステータスランキング偏差値ですけども、これは潜在覚醒が4凸状態、そしてレベル100、そして能力解放完了時点でのランキングとなっておりまして、三角下三角は66、今ユニットが66いるんですけども、の中央値33からの偏差値となっております。それがまず HP が4309で4位、結構高いところにあります。 HP、 そして MP180、 ストレングス1062で、これは3位となっております。でディフェンス913、インテリジェンス696、マインド768となっておりまして、合計偏差値がなんとですね、プラス74ということで、非常にバランスが取れたアタッカーとなっております。極端なところがあんまりないと。で、極端に低いのがもうインテリジェンスだけど、そもそもインテリジェンスは必要ないんで、なのでこれは別に低くても構わないですね。で、あと心配なのが MP がね、ちょっと少ないところが不足してるんで、これ昨日も少し言いましたけど、正眼はやっぱりつけない方がいいかなって気がしました。その他のね、無属性アタッカーキャラとのね、比較もしてみました。はい、こちらが、ランディとベイランドを持ってきまして、それぞれとの比較をしてみたんですけども、やっぱレムの方がですね、HP とかストレングスが高いんですよ。うん、この丸印つけてるところから、3人の中で一番高いものなんですけど、レムは、HP が4309で、ね、極端に高いです。で、ストレングスも高くて、インテリジェンスも高いです。インテリジェンス高さはね、あんまり必要ないんだけども、この点から考えてもですね、やっぱ結構耐久もいけるんじゃないかなという気がしました。で、2つ目の項目、自前習得スキル値ですね。僕の方でいつも言ってるんですけど、自前で習得できるもの、スキルコストかけずにですけども、自分が使うことのできる、能力解放で覚えることのできる、スキルを数値化することによって、そいつの強さを、数値化していこうという考え方です。いくつかですね、略称がありますね。こちらね、見ておいてください。はい、でまず魔法なんですけども、まず鬼族の角、これだけ覚えるんですね。で、これがちょっと分解して考えました。鬼族の角をすると鬼化のバフが発動します。鬼化のバフが発動するとストレングスとディフェンスがプラス 50% します。これは、ストレングスプラス 50% でブレイブが、20なんですね。プラス 20% なんで、あれかける 2.5。 そしてフォートフェザー、これが、要するにディフェンスプラス 50% って、プロテクションとは違うんですね。プロテクションはダメージ、物理の火ダメをカットしてくれるものなんで、ディフェンスアップとは少し違うんですね。なのでディフェンスを上げてくれるのはフォートフェザーなんですけど、これは全体、味方全体にかかってしまうんで、それを4分割しまして2になりやって、でさらに 50% アップなんで、フォートフェザーは 20% アップなんで、それの 2.5 倍をさせてもらって5になるんで、合計で10としました。で、MP リジネがかかります。で、これは中級魔法時点回と一緒なんで、中級魔法時点回は僕は、0としてカウントしてるんで、これ0にしました。SCT 回復速度プラス 25%、 これはヒートライブと一緒なんですね。ヒートライブのスキルコストは15。 HP3 倍に関してはこれはね、難しかったんですよ。っていうのが、比較対象がまずないのと、結局 HP が3倍にドンと増えることで、要するにファーストバイタリティとかあの辺のをこうかけようかなと思ったんだけど、それによって回復が負荷になってしまうっていうデメリットがあるんで、そこと相殺させてもらって、これも0にさせてもらいました。で、HP 超回復が、この鬼化バフ以外にですね、鬼族の角をした時に HP が超回復してくれるんで、これはゴッドヒールをつけておきました。で、全 SCT が1回分回復してます。全ての特技が1回分回復してくれるんで、これは魔獣の雄たけが、開幕の時にですね、全特技が1回分回復してくれるんで、それと一緒にさせてもらって7としました。だから鬼化バフの合計が25、HP 超回復がゴッドヒールで8、で全 CT 回分回復が7ということで、合計鬼族の角のスキルコスト化は40としめました。この辺ですね、まあ、皆さんいろいろ意見あると思うんですね。なんか思うとこありましたね、ぜひコメント欄書いて教えてください。
で、技能なんですけども、結構多いんですね。技能が、クリティカルアップが2、3覚えてくれます。そして、急所狙い、イダテン、激光、急速回復、オートブレイブ、オートヘイスト、覚醒、ロイヤルアーマー、副ハイブースト、ブレーカー、正眼。と、ここまではですね、すでにアークで習得できるスキルですので、スキルコスト化してます。そして、辻ブースト。これがね、まだね、ないんですよ。他でアークで習得できるものはなくてですね、他ブースト系がですね、全部4ですんで、4にしときました。そして、魔獣スレイヤー。で、こっちはですね、もうモンスター系のスレイヤー。ね、ビーストスレイヤーとか、あの辺がスキルコスト8で、それらが6種類載ってますんで、8×6 で48。そして、鉄球威力アップ。これが、物理と超必殺のダメージプラス 10% アンド上限アップ1000アンド超必上限プラス2000なんですけども、土ブーストが物理ダメがプラス 7% ですよ。で、ストレングスがプラス 5% アップするんで、このダメージがプラス 10% と、まあイコールだろうと。で、上限アップに関しては僕はいつもスキルコスト0というふうにカウントしてますので、こちら鉄球力アップは4にしました。そして鉄球力アップ極み、こちらが物理と超必殺ダメージがプラス 20% で、さらに上限アッププラス2000で、超必上限プラス4000なんですけど、こちらも土ハイブーストが物理ダメージプラス 25% さらにストレングスがプラス 10% ですね。なので土ハイブーストなかなか強いなと。で、こちらだから土ハイブーストが、スキルコスト9なんで、この9にしておきました。で、双子のメイドが、確率で追撃発生なんで、これ追撃と一緒にしときました。で、2です。で、投資アップ4なんですけど、これがストレングス 10% プラス HP 10% アップなんですね。で、ストレングスプラス 10% って、攻撃力アップの2なんですよ。あれが 5% なんですね。のかける2にしました。HP 10% も、これも、HP アップの2がスキルコスト2なんで、それのかける2を差してもらって、合計で8としました。で、その人に触るなが、これが味方が瀕死時に、鬼族の角が自動発動してくれるというものなんですけど、これは比較候補ないんですよね。ここにだから、なんならこのね、鬼族の角が、MP 消費なしでね、発動してくれるんで、ここにも40乗っけるっていうのも一つの考え方としてあるんだけども、一旦これゼロにさせてもらいました。比較候補ないし、こっちでもあるからなと思ってね、なのでしときました。で、無属性アタックレーズが、15、これが炎アタックレーズが15なんで、これも15にしました。で、技能がこれら全部合計すると179になりました。ということなんで、魔法と、技能のスキル合計が219ということで、200超えが来ました。なかなか高い数字です。自前所得スキル値ランキングなんですけども、こちらになりまして、はい。レムはですね、鬼人神、加護エルに次ぐ3番目に入ってきました。はい。なんとミリムより上ですし、同じ、無属性アタッカーのベイランド158をかなり引き離したの219となってます。同じくエミリアとかのが160なんですけどもね、それよりもだいぶ上にあるんで、レムはかなり実は優秀なんですね。ただし、この後ですね、話しますけども、単純にこの技能スキルのとこ見てもらったんですけど、アタッカーとしてだけのスキルじゃないですよね。急速回復持ってたりとか、副ハイブースト持ってたりとかいうあたりとかを見ると、ちょっとですね、いろいろ使い方って考えていかなあかんかなって気がしました。で、それらを踏まえまして、おすすめスキルセットの話をしていきます。先ほど言いましたように、限定アークなしで今日話していきます。で、まず情報のおさらいですけども、個性1が鬼の血族、鬼カバフ中、ストレングス&ディフェンス 50% アップ、 MP リジネ、 SCT プラス 25%、 物理攻撃上限プラス 7000、 HP 3倍で回復負荷。そして個性2が英雄の改造に鬼かバフにかかってない間、括弧通常時、味方全体に HP リジネプラス物理ダメカット 20% のバフを定期的に付与。この定期的に付与なんですけど、レムが生きてさえいれば、切れたらすぐかかりますぐらいの定期的な付与です。なので、レムさえ生きてれば全体にこれがかかっているという状況なんで、レムが生きてるだけでパーティーが全体がパワーアップするという感じです。で、今朝っていうかですね、今日昼間の更新した使用感速報の動画からなんですけど、特技1はね、間合い取ってから打つんで、要はタタタって後ろにバックステップしちゃうんですよね、から打っちゃいます。で、特技2が敵のいないとこでも発動できてしまう、だから空振りがある。で、特技3飛び込みだけども、飛び込んだ後にバックステップしての連続攻撃、これ自体は強力なんだけども、そのコンボとして繋がらなくなるってところが結構もったいないかなと思いました。要するにマニュアルでの使用の時は一定以上のプレイヤースキル、動かし方がね、剣豪を考えないと難しいと思いました。なので中級者向けかなと。で、オートだと鬼化は使ってくれないんだけども、これちなみにアリーナだと味方が死んだ時ね、味方がね、先ほど言ったようにこのその人に触るなの発動はアリーナでもそうだけども、普通の、ストーリーダンジョンでも発動してくれます。いざという時の鬼化のために正眼を外しておいた方がいいと。
で MP 回復スキルをつけても最大 MP が低い分回復量も少ないんで間に合わない。でアリーナでその人に触るのを発動しました。その人に触るの鬼化発動後に魔法による鬼化の発動も可能なんで、最大ウェブで2回発動することもできます。で鬼化状態が、ね、45秒持ちます。なので45秒って結構長いんですね。うん、だからまあ一度発動したら終わるまでは敵を殲滅するまで、多分持つと思います。で鬼化解除後はダメージがリセットされて HP はマックスで戻る。これ結構重要だなと思いました。で属性耐性が、有利なのが炎、水、風、イカ土がプラス5、さらに光がプラス15ということで結構属性耐性強いんですよ。闇だけがマイナス15なんですけど、それ以外はこんだけ強いんでこれは結構有利ですよね。だからそういった意味で耐久力も結構ある。で状態異常耐性、これが結構心配で向こう側持ってないんですよね。うん、で耐性は麻痺と病気だけがあって、暗闇と呪いが弱という点で、呪いが弱って結構きついんですよね。レムの場合この特技で結構ダメージを与えるとこあるんで、呪いがダメなのはこれある程度補強していかないといけない。で突然のステータスがね、先ほどのおさらいですけどもこのようになっております。やっぱりその MP が低いところで、意外とそのディフェンスと、HP そしてストレングスは高いというところです。レムの手さばきで天国に行かせてあげますよ。まあ、というレムに関してなんですけども、僕なりのおすすめスキルセットを組んでみました。でここから習得難度のとても簡単なものにします。で先に言っておきますけれども、これあくまで、今現時点での僕のおすすめスキルセットなんで、人によって全然それは違うところは、ね、あると思います。なので、その点は、ね、あらかじめご了承ください。なので参考にしてくださいね。それがこちら。まずスキルセットを作っていくための方針についてなんですけども、生きているだけで素晴らしいメイドです。レムは生きているだけで素晴らしい。だから死なせちゃいけない、死なせないセットアップを目指す。つまり火力よりも耐久力を重視していきましょう。まずね、個性1よりはやっぱり、ね、個性2が素晴らしいんですよ。個性1は結局鬼化のバフが発動しないとならないこと。なので個性2が全体に対してオートリジェネプラスオートプロテクション、これがレムが生きてる間続くという考え方で OK です。で鬼化はもうここぞの時の切り札なんですよ。うん、だからその MP がもったいないで、やっぱ聖眼は僕は外しを推奨します。うん、で強敵戦とかボス単体戦、短期戦とかであったら入れてもいいかなと思うんですけれども、あとアリーナですね、アリーナだったらその人に触るなら発動しやすいんで聖眼つけてもいいかと。要するに MP 消費なしでですね、鬼化が発動してくれるんで。でステータスのバランスがねもうピカイチなんですよね。ベイランドよりも高いストレングスであって、ランスベルに次ぐ HP、 そしてディフェンスも900を超えているというのはかなり結構優秀なんですよ。特技の火力もある程度高いんで、そのある程度の SCD 回転での確保をしていきたいかなと。であと呪い耐性も補強が必要で、マニュアル操作でもオートで戦わせる方が良いかも。要はね、位置取りが難しいんで、要はパーティーの中でどれを操作するかという時にレムを操作せずに他のやつを操作して、レムは自由に動かして AI に任せてた方がいいんかなって気をしました。で超必殺技は強力なんだけども、とても強力で火力あるんだけど、その単体攻撃でさらに他に効果がない、例えばディフェンスダウンを与えるとか呪いを与えるとかっていうのが今時ちょっと足りないかなって気がしました。なので僕は二刀流よりも自前習得できる副配ブーストを生かす方針で考えました。で鬼化でバトルが終了すると、これね次のウェーブ開幕時に HP が超満タンします。これが結構大事で、先ほどように終わると HP 満タンの状態に戻るんですよ。だから塔とかで連戦でしんどい時に、ウェーブに1回月1回ねできますから、鬼化できますから、もういいな終わるなと思ったら鬼化しておけば、それが終わったら次のウェーブ始まった時には HP 満タンになれるんで、そこら辺は結構ね、ある意味超回復というのと一緒かなと思いました。っていうスキルセット方針、要は死なないようにするにはどうしたらいいかっていうことを一応重点に置きつつも、ある程度の SCT 回転もしたいなという考え方で作ったスキルセットがこちらです。まず初期と中期なんですけども、初期はレアアークのみで取得可能なものにしています。当然ながら HP アップと HP アップ極み、そしてファストバリア、プラウドフォース、ディフェンスアップ、ディフェンスアップ極みとなっておりまして、ファストバリアなぜ入れてるかというと、要はブレイブであったりとかで、あとダメージカットを持ってるんですけど、魔法攻撃のダメージカットないんですよね。物理ダメージは軽減できるけども、バリア張ることによって、魔法攻撃のダメージをカットしておきたい。でこれもオートバリアでもいいなと思ったんだけど、オートバリアだと重いのと、基本的には短期決戦向きなんで、そういった意味ではファストバリアで十分かなと思ったんで入れておきました。そして中期が S レアアークをプラスしまして、スキルコストプラス23でスキルコスト合計45になります。が HP アップ2、そしてディフェンスアップ2で、デコイは結構重要です。うん、生き返らせないといけないんでね。
で、麻痺耐性、麻痺が自分自身で上体上体性、麻痺耐性まであるので、麻痺耐性を追加することで無効化できます。で、勝利の美酒が、ホライミとグラーナ界で覚えるんですけども、これなぜポーズはいらないかとしているかというと、まあ、プラウドホースで回復できる。プラス、そもそも、レムは敵を倒す役割じゃなくて、先ほど言ったように、生きているだけで素晴らしいんで、彼女は。だから、戦闘中に敵を倒して HP 回復よりも、戦闘が終わった後に回復してくればいい。だからまあ、そもそもね、先ほど鬼かバフによって回復も可能なんでね。だからこの辺は、栄誉の美酒でもいいかなとかってね、結構悩んだんだけども、勝利の美酒にしときました。っていうのが MP を使うのが聖眼さえ外しておけば、鬼化だけなんで。で、呪い耐性をつけておきました。で、これが、後ほど呪い無効もつけるんですけども、呪いが弱なのは辛い。なので、呪い耐性まず1個つけて、プラスマイナス0の状態にした上で、呪い無効を乗っけるという形で、ここまで、S レアークと合わせてですね、スキルコスト45でここまで組んでみました。この時点で、まあまあの強敵とも戦えるというか、パーティーにいたらなかなか死なない体制になってるかなと思います。で、最後、後期ですけども、スキルコストこれで80にしておきました。で、プラス SS レアークで、プラス35しました。で、HP アップ3、で、HP アップ4、で、ディフェンスアップ3、ディフェンスアップ4。で、呪い無効、これが大天使で覚えますね。そして、チャージ特技の1、2、3を入れておきました。そして、ファストバイタリティ。これで、合計プラス80になるんですよ。なので、これで合計スキルコスト80ね、に収まってくれるんですよ。で、チャージ特技 1,2,3 つけるぐらいだったら海賊船つけた方がいいんじゃないかっていう考えがあるんだけど、海賊船は次のウェブにも行かないとね、満タンにならないんですよね。1回目のウェブではならない。ってことなんで、まあこれしときました。まあこれだけつけといたら、まあ 1,2,3 あれば、要は1はですね、チャージ特技1で、ほぼ満タン溜まります。うん、2回分溜まるんだったかな、確かね。で、要するに、チャージ特技1って、特技1って、敵前方にですね、鉄球を投げるつけるような感じの攻撃になりますんで、間合いさえ敵に近づいてない時の方が使いやすいんで、開幕に使いやすいかなと思ったんで、一応1,2,3つけときました。まあこの辺はね、好み分かれると思います。というので、ね、まあ初期中期後期と揃えていました。一応だからそういうふうに、限定アークなしで、今のガチャだから出てくるアークで習得できるスキルで揃えてきました。で、こっからですね、ちょっと余談というか特別枠なんですけど、コラボ限定アーク、終焉の獣とリゼロ、こちらに関しては今限定アークだけども今出ますよね。なのでこれも一応入れておきましたけども、その中で言うと終焉の眼差し、敵全体の属性耐性マイナス10と確率で呪い服用っていうのは、これはいるだけでデバフを与えることができる。だからバフデバフどっちも与えれるメイドになるなと思ったんで、面白いなと思ってつけました。合わせてテラーメルスとかテラーメルスをつけるとさらに火力も上げることができる。で、ゼロから。これはね、入れときたいなと思いました。うん。この辺のね、ちょっと少し、どけて、何をどけるかって悩むんだけどね。うん。チャージ特技とか、どけて、ゼロから入れるのもいいかなと思いました。うん。致死ダメージに MP0 で超回復。10秒間ダメで 50% カット。ということなんで、まあ、要するに、もう死なないユニットのためのスキルです。これはもうタンクのためのスキルなんで、これが結構重要だと思うんで、これは、火力を減らしてでも、どっかに積んどいた方が、いいかなと思います。そして副ブースト、副ハイブーストを覚えてくれますので、先ほど言うように僕副装備型で考えてます。なので、副装備時にディフェンスマインドをプラス 5% アップするし、物理ダメージが 5% アップするんで、こちらにしておきました。まあ二刀流にすることによって、上がる火力に近づきます。これによってね、ただスキルコスト14かけて二刀流するよりかは、僕は副ブーストつけてる方がいいかなと思います。余談ですけども、ガード系をね、積んでもいいかなと思ったんだけど、これよく言われるその現在のガード率ね、あんまり期待できないんですよ。ガード8000はしてくんないんで、この辺が修正来たらありかなと思います。二刀流するんやったら、超必殺ブーストもつけて、超必殺はね、対応していくって戦い方もありだと思います。そして暴風竜の加護、スキルコスト10で、これ、暴風竜ベルドラっていう、テンスラコラボのアークで習得できるものなんだけど、これがストレングス 10% アップ、さらにダメージ 15% カット。あと、属性が竜になると。いうのが追加されるんだけど、これ1個つけたら結構楽かなとも思ってます。ただもうこれもやっぱ限定アークなんでね、今ガチャ回しても出てこないっていうところで、一応ねこちらに余談の方に入れてきました。その他ですね、今回僕は耐久力増のためのスキルセットを言いましたけど、火力増したんやったらスカイハイとか不意打ちとか、あと栄光のポーズで回転上げるとか、で土ハイブーストね、これを入れとくことによってさらに鉄球の威力が上がります。で、無属性アタックレーズね。アタックレーズ2覚えてますね。アタックレーズ1も入れておくといいと思います。であと、急所狙い回ね。これもクリティカルアップがね、2と3乗ってますからね。そういった意味では入れておくといいかなと思うけど、スキルコスト80の中やったら、余りましたんで、こっちに入れておきました。あと、MP 補充。で、聖眼使って、もうさらに火力上げていくって考えだったら、MP 補充のために、女神のキスとか、ファスト中級魔王陣も入れておいた方がいいかなと思うけど、正直ね、ほんと、火力、
重視であっても、正眼は外しておいた方がいいかなと思います。うん。なぜかというと、鬼化ができなくなることがあるから。と思ったんで、まあまあどっちでも、まあこの辺はね、好み分かれるかなと思います。で、シールド系一応入れときました。っていうのが、覚えるだけ覚えておいて、敵との、強敵との戦いの時に、切り替えで使えばいいかなと思ったんで、一応リストだけ入れました。アンデッドシールドとウィッチシールド、ソルジャーシールド、ドラゴンシールド、ビーストシールドと今あります。ってな感じで、一応僕のなりのですね、レムの戦力評価とおすすめスキルセットの解説をさせてもらいました。またですね、意見ありましたらね、ぜひコメント欄に書いて教えてください。はい、今のレムの強さ、とても鬼がかってますね。はい、というわけでですね、最後まとめです。要するに、リゼロコラボのレムっていうキャラは何なのかというと、生かし方がね、いろいろあるユニットなんですよ。うん。いろんな方法に進もうまた進めれる。うん。で、エミリアよりもだから、ね、選択肢多いんですよ。エミリアってもう氷属性のソーサラーっていう意味では、やること決まってたんですね。うん。育て方である程度限られてた。けども、レムはその鬼化重視で、火力回転を増していくのもありだし、ね、通常の状態の英雄の改造人を重視して、味方を守るためのタンクとして、バッファーとして、存在するっていうやり方もありだという感じで、そのリゼロコラボでこのラスクラを始めた人に、さらにこう育成沼へこう引き込もうとしている運営さんアイディスさんの狙いがね伺えるかなと思いました。でもこれは正直面白いなと思いました。うん。ただ単純にその新しいユニットが強いっていうだけじゃなくて、そのユニットの生かし方を過去のアークとかでこう積み重ねていくことで育成できるっていうのは、まあラスクラの僕は楽しみ方の一番の醍醐味だと思いますのでね、いろんなそのスキルの組み合わせで自分なりのレムを育てていく、自分なりのその有能なメイドを育てていくっていうのが、まあ、一番の楽しみ方と思いますんで、まあ、その中の一つの答えとして、参考になったら幸いです。何かでしないよかったな、面白かったな、参考になったなと思いましたらね、ぜひぜひ高評価、そしてチャンネル登録、コメントなどお待ちしています。で、明日は土曜日ですんでね、模擬沙汰ですんで、なんとかですね、レムね、ある程度ちょっと育成してですね、連れていきたいなと思います。それでは、明日の動画でお会いしましょう。ではまた。あなたの髪、レムは少し、かなり少し、とても少し気になります。ちょっとすいて毛先を整えるだけでも、見栄えが変わります。レムの手さばきで、天国に行かせてあげますよ。